お疲れ様です。今日は最後こちら新カードゴブリンシュタインやっていきます。さあ新シーズンになりまして、新チャンピオンですね。はい、ゴブリンシュタインが出ましたよと。新限界突破のライトニングドラゴンとかも出て、ちょっといろいろ変わるところではあるんですが、今日はねゴブリンシュタインを紹介しようかなと思います。こちらは、さっきも言いましたチャンピオンで、アウトロみたいな感じですね。縦枠と後ろの遠距離が、2体同時に出ますよという能力ですね。これなんかねすごいな俺まだ1回も使ってないんであんまよく分かってないんですけど、縦枠は、アイスゴーレムと、ゴブジャイをなんか足した感じらしいです。ただの盾ですね。ユニットには攻撃できない施設に向かっていくと。で後ろの、この博士が、遠距離の陸にも空にも攻撃できる、万能キャラでも、火力がねなんかもうザッピー一体ぐらいのヘナチョコです。はい、火力が弱いんですけども、このスキルですね。はい、チャンピオンはねボタンがあって、スキル発動できると思うんですけど、2コストで発動できて、この盾とね、博士の間に、レーザーのようなのを発射して結構高いダメージを与えるという能力です。はい、このスキルがね結構魅力的かなと。で5秒間あんのかな、ダメージが。だから結構高いダメが出ます。はい、とりあえず使っていこうか。まだ1回も触ってないので初見です。おお見た目がすごい。秋だからフランケン、ハロウィンってこと多分。はい、トリマのなんかディガポイとかでいいかなっていうはい、よいしょ、適当に。さあ5コスですね。5コスか、ちょっと重いな。さあいいんじゃないこれ。え、左に左に行きたかったのに普通に出したらステパしちゃったわ。わあこれだるいな。でちなみになんですけど、ポイズンで光栄の魔法使いみたいな博士は飛ばないらしいです。はい、なのでそこだけ気をつけないといけないね。いやこの盾はねマジそんな大したことないんだよね。後ろがね強い。え待って、ビリビリ5。えビリビリ、え、あそうだ、この盾が死んだ時に、死んだところになんか印みたいなのが落ちて、そことその本体、魔法使い博士の間にビリビリをいつでも発動できるみたいな感じなので、盾のこのね何これ、怪物を倒した後でも発動されちゃいます。そこ難しいな。盾を倒してのんきにしてるとビリビリが来ていかれるよっていう話です。はい、こうなんか一旦飛ばしちゃってね。スキルはなんかいい感じのタイミングで、これ別に死んでくれてもいいんですよ。え、これさ見て、これでピンが立ってここでスキルを使うと、ここの間でレーザーが鳴って、うん？うん？いや今のは博士が俺死んじゃったんで、博士が死んだ瞬間にビリビリがなくなるらしいんですよ。だからそこはちょっともったいないな。もうなんかむずいな。いやでもなんか早めに処理しないと縦にビリビリを貼られちゃうのがうざったれ、うざったいね。一旦出して縦なんかタワー前まで届けばね、ビリビリで結構いい感じになりそうだけど、早めにしばきたいな。ライドラもなんか邪魔だな。どれに使った。え、相手の感電強っ。でさ、あの子がまだ死んでねえから俺やばい。え、てか本体だけ行かれるパターンあんの、魔法使いみたいな。難しい全然使い慣れてなさがすごいんですけど。魔法使いの火力マジ弱いな。マジ弱いけどないよりはいいね。これどこで死んでる、あそこか、あそこで死んでるってなると、これでいつでもさビリビリを発動できます。でこのダメージが結構高いっていう話ね。うわーむずー、使い慣れたら超強そうだなこいつ。でこの火力は弱いよと。これやばいね、なんか怪しい匂いしてんな。でもむずいわ。
明らかに。明らかに難しいんだけど。でセパレートしたら超広めに感電を出せるらしいね。この位置まずいわ。あれ釣れねえバルーン。バケモン自体は弱いかんな。いやーどうなんだ、あんま強くねえのかな。これセパレートしてみる。本体が右に行ってほしいな。あーなるほどね、右に出したら右に怪物が行くんね。いやこれね、そうこいつを早めに仕留めないといけないことが分かりましたね。結構やっか。えこれさすごいビリビリになるよ多分、角度がマジで。こことここでビリビリ発動できるんですよ。いくね。でライドロー、え、すごい、ほらえ今タワーに入ってるのかな。え入ってるわ。うわこれやばいよ、これ絶対強いことがわかるあの斜めの感電でさ怪物がタワー届くと、そのレーザーのちょっと周囲なんですよ。レーザーの上にユニットがいなくてもレーザーの近くにユニット付近にいればダメージ与えるんでいや斜めに線引くのおもろいな今の。えゴブリンシュタインさバカむずいけどバカ強い説あるわこれ。ライドラとかどうでもいいもんな。5秒間に200ダメぐらいがずっと入るんですよ。結構火力出るな。でこれは右サイドに出したいならこうね、右目に出して、うわちょっと楽しいこいつ新カードやっぱこうでなくっちゃね。いやこれちょっと弱いんだよなこいつ普通に。やべ、頭当たってないとかある。当たってるか。あーこれビリビリを発動してもいいんですけど、まあ別に発動しなくてもいいかっていう話ね。んーまあ2コストなんでね、スケキンとこいつしか2コストいないんで。でもスキルは明らかに強いね。大事にいかなきゃいけないね。じゃあスキルが強いっていうことは無駄にねなっちゃうことがある。だからこのゴブリンシュタインがミリ残りの時とかはあんまやりたくないの。いやこれでもちょっと強いの、かてえしなこいつ意外と。あれ、いや槍ゴブリンもワンパンできねえの弱えな。なんか火力がえこれさゴブリンした、あこれゴブリンしたいにさあそこで死んでたらさ、うわスキル使えば多分スキルで迫撃砲もムートも壊せてたっすわ。ちょっとスキルガンガン使っていくか。絶対に強いんだよなスキルが。えだから迫撃とかの防衛も楽になるわ。ポイズンで解けないんやん、しかも。あちょっとマジこいつぶっ壊れだ。さっきの1試合で思いました。これマジで絶対にぶっ壊れっすよ。ほんとにこれでだってもうスキル使えばね、だからタワーにダメージ、ディガーで無理やりさタワーに届けてさ、わーこれ残、いやーそこで死んじゃうとちょっと悲しいんだよねっていう話ね。ビリビリがあんま刺さんないんでね、スキルそうしたら意味ない。でいかに緑のやつを敵陣地に届けるかっていうのが重要。えこれマジでおもろくねで後ろから出すとポイズン耐えれる。うわこれやばいぞ、スキルの価値が高すぎるな多分だけどね。えこれさこれでスキル使うよビリビリで。ほら今迫撃砲壊れてます、やばない。えちょスキルさアホ強いよな。そう強い、ね、でこれもう一回スキル使えるっすよ。これやばくない。
でもう一回ビリビリで、え、やばい、待って待って、あれからちょっと遅いの良すぎるんだけど、え、これやばいよね、絶対にこいつだわ、今シーズンの鍵、え、おもろすぎん、タッキー系はさ、ね、あ、待って、これもっと低くてもいいのか、いや、まあいいよ、これで斜めのビリビリもあるもんね、うわ、やばっ、え、斜めビリビリやっちゃう、意味あるかな意味あるか分からんけど、やりたくなっちゃった、あれ、歩いてると歩きながら、うわ、これやばいぞ、ちょっと待ってくれ、これやばいわ、めちゃんこ強いぞ、周囲にダメージしたもんね、うわ、なにこれ、どうなってんだ、スキルのさ説明、これだ、半径に、半径にってさどれぐらいだ、レイジは半径2とかじゃない、あー、2は結構狭いんだね、レイジで3だからね、うわ、やべえぞこいつ、ちょ、楽しすぎる普通に楽しいんだよな、やばいこいつ、明確な弱点は何だろうな、まあライトニングとか打たれるとうざいね、本体がやっぱ弱いんで、普通にディガープラスポイズンとかで本体がしばかれるのが嫌かな、盾だけ残っても意味ないんでね、別に盾はまあ死んでも本体が残ればいつでもスキル発動できるしみたいな、え、これさタワーに届くだけで強いんだな、タワーに届いてくれ、で届いてからのこれビリビリ見て、これで結構ダメージ稼げるっすよ、いや入ってねえのか、うわ、ウッドで相手ノックバックしたからか、うまいな、なんかあの印がさ1個手前だったよな、いや多分相手のウッドがうまいことによって、でも迫撃は下手、ヘナチョコ迫撃を読んじゃったわ、やべ、いやタワー前に届くだけで、いや、あの緑をじゃあみんな早めに溶かさないといけないね、え緑とか呼んじゃったけど、ゴブリンシュタインね、まあロッケとかにもまあ弱いっちゃ弱いけど、まあまたポイズンとか安牌、あとは施設か、これ相手視点だるいんだろう、これタワーに届かしたくないってことよね、相手視点は、まあスキル使ってなんかまあ芝居ってもいいってことねいや、なんかおもろすぎるな、無駄なニコスな気もするけど、まあなんか後ろでネチネチしてるからさ、意外と2周目をいけるっていうのがいいな、スキルね、うん、やべ、やばこれ、なんか俺の予定とは違うけど、これでさ、こういうことね、迫撃を壊しながら、おー、いや、むずっ、盾はマジで大したことないね、やば、うまっ、ライトニングなん嫌すぎるんだけど、このカード生きなくね、進化ボンだったの、残れ、あー残んねえか、まあでもこいつも普通に火力は分かんねえな、いやもうちょっとゴブリンシュタイン出してね、おもろいんでこいつ、これさもう相手ビリビリで終わってくんねえかな、あ
いやー、なんか高めで止められるとさ、こいつのスキルが生きないからさ、意外とこういう相手には微妙なのかなみたいな感じになっちゃうの。難しいの。ちょっと安定しそうだけどな。普通に斜めに出されたらさ、だるくない？え、これ斜め、いや、これ斜め出し失敗した。ただのライトニングで削られるだけのやつ。でもなんかリトプリの上位互換みたいな。やべ、なんかそっちに行っていいのか、どっちに行ったらいいのかもわかんねえな。でマジほんとリトプリみたいなさ、これ見て、これやばいよ、完全で勝ちだわいやこれ両サイドのてかセパレートできるの良くないっすわ。絶対にセパレートできないように下方クロスっすね。じゃなきゃねえなんかうざくね、この斜め結構対応むずいしな。いや斜めさあ、いやね、そう、いやキング起動しちゃった。まだポイズンウッドで後ろの博士だけ飛ばせば、まああとはなんかブサイクのやつが来るだけなんで。おお、エレジャイいや、この新カード次第みたいなのがあるよな。博士がこれ左に行くのか。いや博士が左に行った方がいいんだね、俺的には。気づいた。そしたらレーザーがあるよ。そう、これで、いやこれでいいんですよ、守りながら攻めることができる。え、やばい、これタワーにさ、こいつが到達するだけで攻めが完成されてしまうんですよ。あのピンがねあるんで。まあまあまあ弱いね。え、これやばいわ、魔法使いで守りながら、魔法使いじゃねえんだよな、博士か、博士で守りながら化け物で相手のタワーにちょっかいかけて、タワーに届いたところにスキルを使うだけ。え、めっちゃいいなこの戦法。ちょっとこれきついんだよ、ね、ブラスターが強すぎて。その位置にビリビリ出されても別にいいもんね。でこうなったら弱いよね、対処法さえ理解してればではあるが。博士を左ね、これ逆博士が右に行っちゃったよ、ふざけんなよ、わかんねえだろどっちがどっちかとか。こんな、いやもうレーザーがね腐るんだよな、これなんか悲しいなね。早めにポイズンウッドでさ芝居てもいいかもね、うん、なんか思ってんと全然違うやつ来た。誰だあいつ。なんかえ、これさ天才じゃね。あ、でもあんま歩かれたらだるいの。なんかむずいの。難しいのなんか歩かれたらそうちょっとだるいんだよな。これどっちがどっちに行くんだっけ、なんか分かりづらいな。あいつ無視していいかな、なんかあんま強くなさそうなんだよな。これ感電したらさ
気づけば一応感電が入ったのか。うわむずむずいけどマジでおれえ香りだけしてます。やばこれ、ちょ俺お気に入りキャラフランケンフランケン、いやこれやばいぞ、無限の可能性秘めてるっすわ。火力高いな。まあその通常のキャラが弱いから許されてはいるけど、スキルがマジ強い。右に出すと何なんだっけ、ちょ右に行くのか左に行くかをさ、ちょっと右に行くとフランケンが右に行くんね。 OK 多分そうだったよな。右に出すとフランケンだけ右行って魔法使いが左行くで、両方行きたいならもう一個左にしとかないといけないよね。あでもこれ通常攻撃にねちょっとだけスタンがあるんだこいつ、そこはいいね。いやこれタワーに届くだけでさ幸せなんだよな俺。 Are you ready? そっちが本命のことあんの、やべ苦しい苦しいよ全然遊んでる。え、てかレーザーあんま入ってねえな、なんでなんでなんだろう。やっぱ終わる、許せ、やばいやばい全然新カードで遊んでる場合じゃない、やばい、絶対シャイプリン来るやん、もうきつい。ちょっと待って、フランケン私のフランケン、せっかくスキル使っていい感じだったのにな。まあ左は捨てるか。左は捨てるよ、守れないからね。内側だね、左は捨てるよ、右を追んなきゃね。こいつ延命したらちょっといいんだろうな。ビーム一応して、おーおーおーみたいなね。入んねえなら入んねえって言ってよ、先に対処しちゃったやん。ワンチャンあるま、私の名はフランケン。これセパレートできてたら強かったな。ビリビリがあんま活躍できねえ。あー私の名はフランケン、ちょフランケンあんま刺さんなかったあれちょっと良かったんだけどな。いやめっちゃ高回転だ枯渇とかにはみたいな、何に刺さって何に刺さんねんだこいつは一体。でもラバルとかもさ来てもビームで燃やしたりみたいなことが可能ってことよね。なんかでもゴレとかにもさちょっと強そうだよな。まあでもライトニングとかさ攻め取るね、打たれるとヘナチョコなんだな。リトプリとかなんかほんとその辺に近いな。めっちゃいいチャンピオンだなこれ。評価バカ高いっす今俺の中で。
でこれ左をフランケンにして、右を魔法使い博士にして、博士でライドラを処理しつつ左のフランケンで攻めを狙っていく。いや完璧な作戦ではあるが、でこれ博士がやられたら意味がないって俺さっき言ったんだけど、博士の火力弱っ。いやレーザー撃ちたいけど、なんか撃つ間もなくやられたんだ。これか、いや博士にねかかってるよこの試合。相手ゴレやん。絶対強い。世界大会でこいつが大暴れするのが見える。誰の観点がうめえのかって話な。いやこれやっぱね、いやこれ、うん、右をじゃあ怪物にして、オッケーオッケー、間違いなくなってきた。いやこれマジ慣れによってだいぶ差が出るぞこのカード。いや相手ね、そうこの怪物ですらだってゴブジェみたいなもんだもん、ね、でもうビーム発射してこれでダックプリを、そうだタワーに、なんかすごい、おすごいやばいっしょこれ。俺なんかどうなんのかわかんねえなと思いながらさこれやってるもんな。でこれもまあ右に怪物んあれじゃマジむずいわこの、どっちがさ怪物が出てくるの。これさ、いらない説出てきた。もしかしたら。見てて。うわ、本体がいかれるパターンね。ああ、それやばい。めっちゃいいな、相手の。今の。今のやばいわ、ライトニング。ビリビリでさ、対処する体で動いちゃったからさ。今みたいなライトニングをされると、わあ、ちょっと苦しくなっちゃうっていうね。わあ、ライトニングで弱いな。マジでこっちが怪物ね。怪物だけ残ってはマジ意味ないんだよな。でもこの怪物にねコストを割かせられるっていうのはいい話なんだよね。一旦お休みしてもいいな怪物。もうお休みも必要だろ。なんか無限観点がいる。なんかすごい微妙な形になっちゃったけど、なんか食われた、やば、折り食われることあんのか。待って感電来た、あれ、お、でもタワー入ってる。スタンがあればな。難しいね。いやでも感電っていうのかな、レーザーが入ったことによって勝ってるかな。いやでもちょっと強そうだな。なんかライトニングのうちにもなんかなんとかなるよな。危ない匂いはものすごいな。なんかこれで無料でもらえるのかな。なんかこれでもらえた俺、みんな1枚もらえるのかな。一つ言えることは、神カード。最高におもろい。俺は好き。読みウッドもできちゃうよ。
わめっちゃいいな。ちょっと楽しすぎるんだよな。あ、インドラとか左にフランケンでもいいな。いやこれ、え、これやばいわ。セパレートマスなくした方がいい。やばい、マジやばい、やばい。これ残ってほしい。火力弱わマジ。どうやったこれさ、ビリビリがあるってことはさ、インドラリセット、おだよね。で見てこれ、これやばいっす。レーザーで左のタワーに、あーでも死んだと入るもんね。あーでもコスト2個使っちゃうのかっていう。でもよくね。全然悪くないなっていう。結構魅力的じゃない？マジザッピーなんだよな。一体のザッピー。頭なんか似てるもんな、この画像の。あーやだね。まあ、左にそうね、やっぱ攻撃のタンク送って右に博士、めっちゃいいってことは左側に出す。 Are you OK? いやー君もあんのか。じゃあだるいわ。君も持ってんのか。じゃあめんどくさい。裏なんね。しかも博士が届けばこれでさ、いやめっちゃ強いよこれだって。ほらもうタワーにそう感電能力とかはないです。スタン、いわゆるただただダメージを与えるだけって書いてた気がします。普通に負けそう。俺またビリビリくんのか。これやばいな。博士がさ足遅いの強すぎるんだよ。え待って、やばい、メガナイト博士に負ける。あれなんかうまいねこの人。博士が博士に負けたのか、俺はメガナイトに負けたのか、なんかわかんねえな。うまかった。ビリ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 、なんかワンチャンありそうだけど、ザップ圏内なのにザップが来ない。ああ、遊ばれた。いやビリビリ、ビリビリでどんぐらいのさダメージが相手のユニットに入るかとかを把握 しといた方がいいかもね。なんか絶妙にいっぱい残っちゃうと怖いよ。いや硬い系にはやっぱ刺さんないな。やっぱダクネとかね、コウモリとかギャングとかにはいいけど、メガナイトやインドラみたいな硬いやつらには別にコスト使わない方がいい。うん、まあでもタワーに届いたら使い得な気もすんだけどな。ダメージ与えれるかな。これさ文句にさ、あちょっと強い説ない、文句をスタンできるやん。でこれでダメージが過ぎます。え？いやそうなんや、ちょっとだけいいんだよ。火力弱わ。
まあ、こいつは火力枠じゃないからな。スキルと周りでねスタンディー。逆に火力は弱いから文句もちょっと止めれるな。反射が怖くないな。自分に来るね。文句メタ、新しい文句メタ来たな。世界大会マジ大活躍しそうな。このままでいくとね、まあ同彩でいいんだよ。あれもう話になんねえ話になんねえな。進化ボンバー強すぎる。やべ、無限観念いる。早めに使ったっていい。おーおおおお、おもろいね。やばい、これ待って、セパレートしちゃった。そんなつもりなかったのに。俺のマックス時もボンバーだけなんだよ。本命全然左っていうね。で感電したい。そう、レーザーをするための延命のでしかない。いいダメージ入ってる。やばいな、火力がいい。いや、ライブライブもこう見てヘッポコだな。どうでもいいもんな、相手に来ても。これスタンがあるんだ。あ、ラムにも強いえ、めっちゃいいや。でビーム発射して、はい、ジービリッ、おい、ナイス。うわ、フランケン専門 YouTuber になろうかないつもビリビリすることしかしない。うわー、でもめちゃめちゃ好きだな、こういうおもろいカードは。単純じゃねえもんな、複雑すぎるな。逆に今までのクラロワの中で言うと、ここまで複雑なキャラクターいなかったよな。初めてか、なんなら。いや、これ多分斜めの方がいいのかな。どうなんだ、わかんないよ。どうしよう、あいつ。これ別にビリビリしてもいいの。付近だから、これトリトンにもあっちにもダメージが刺さるっていうね。いいね。うわ、テスラいらねえんだ。じゃあトリトンメタでもある、新しい。トリトンにも強いね、引っ張ってくれたら美味しいもの。え、やば優秀すぎじゃね、めんどくさすぎじゃね。いやー、でも何のデッキにでも入れそうだな、これ。何なんだろうな別にゴリラバぐらいか、入らねえのは。全然ラバとかに入っても、ラバには入らん。ゴレとかレジャーには余裕で入るだろうしな。あー、これ、タンクを右にやるか。ボーラーとかには刺さんねえだろうな。やっぱセパレートできんのいいな。無理やり届けて、こいつが届くことに価値がある。うん、やば、逆に俺も届いちゃう。待って、やばいやばい、早めにスキル使ってくれた。やばい、待って、なんかレーザービームのことしか考えてなくてさ、相手のレーザーも来てる。やばい、頭おかしくなりそう。
自己中になる。自分のレーザーどうしようかとしか考えれねえ。もしこれ行ってんじゃね、こういうね、熱いで、レーザーでボーラーを溶かしながら、これスタンでトリトンが無能よぼ。端前でこんな強いんか。あでも火力はちょっとね高すぎるわけではない。まだボーラーもう一回スキル使える。これ熱っ、見てタワーにすげえ入るダメージ。スキル2回目さちょっと早いわ。強っ。やばゴブレンシュタイン好きすぎる。ちょっとみんなも使ってみてくれ。これ同サイドでも強いし逆サイドだって杖は。まあ、ディガーとの組み合わせも結構いいな。ディガーでその盾、怪物くんを延命できちゃうんで。お、めちゃめちゃ強い説あります。神カードじゃね？おもろすぎる。はい、ぜひ皆さんの感想もね、お待ちしております。よければチャンネル登録もお知らせは明日またね。